どうも皆さんこんにちは。簡単ウクレレ教室ガズレレのガズとジャーン登場していただきました。ハニー様登場でございます。はい、ハニー様が登場したということは、はい、夫婦で接種をまたやっていこうということで、はい、本当はね8月15日のお盆のねど真ん中みたいな日に、うん、このみんなウクレレの歌ってね今日でやるテーマですけど、その今言っちゃったけど、うん、ウクレレの歌っていう私がガズが作ったオリジナルソングでこの曲歌ってるだけでコードが4つ覚えられちゃうよという、うんうん、ウクレレの覚え歌なんですけど、ま、夏休みの方とかね今ねあのステイホームの方もまだ多いでしょうから、うん、ウクレレいいですよということでこのお盆の真っ最中2人で撮ろうよって言ってたんですけど、なんと昨日8月15日大雨でですね、うん、私たちが住んでる町にねちょっと避難してちょって言われちゃって避難ってなって、でまあそういうわけでねちょっとしょうがなく1日ね避難していたんですけど、まあそのことについては僕のガズラジラジオ放送で触れてるんで、もし興味ある方あの概要欄にラジオ貼っておくんでね、聞いてもらいたいんですけど、あ1日遅れなんですけどね、まあ予定通りあのウクレレの歌を夫婦でセッション、楽しい歌ですよこれは。ちょっと曲終わった後でも解説しますし、あのレッスン動画 のリンクのシェアも、しようと思うんですけど、まずはね2人の夫婦でセッションを聞いていただきたいなと思っております。で今この動画初めて見る方もしかしているかもしれないです。ウクレレ本当に簡単なんで、今日やる歌 もうめちゃくちゃ最初の曲にふさわしいんですけど、ウクレレやってみたいな面白そうだなと思った方、ここのリンクに行ってください。ここのリンクの通りにやっていったらもうあっという間に誰でも弾けるようになりますからね。はい、ぜひやっていただきたいなという思いを込めたこのガズレレオリジナルソング、うん、ウクレレの歌です。歌詞にご注目しておいてください、はい、出てくるコードは入門コード4つだけですよ。ガズオリジナルソングウクレレの歌、はい、夫婦でセッションやってみる。ワン、ツー、ワン、ツー、スリー、フォー。 C は1円3番目、受け間違えちゃうというね、うん、まあでも素晴らしい、いい曲でしょこれ。僕らもねこれたまにこれ弾くんだよね。でまあ今ハモったりなんかしていい、ね、コードはさだって今も言ったけど入門コード4つですよ。 C と Am と F と G7、 C は1弦3番目、 Am4 弦2つ目です、 F は斜めのイメージ、 G7 は三角形、これガズレレ56ですからね。この歌で
コードを覚えてウクレレを楽しもう。今のリズムはね、8ビートでやりましたけど、これもちろん4つ弾きでも全然最初はいいと思いますね。はい。で、この歌詞で注目してもらいたいのは、ここがね、注目。C は幸せ運びます。C と幸せをかけてるじゃん。Am はたまには悲しいさ。Am ってこの響きがさ、楽しいでしょ。F はファミリーでワイワイワイ。F はここで困っちゃってですね。ファミリーの F です。頭文字。その次、G7 は人生ブンブン回してましたって、ここどういうこっちゃって思うかもしれないですけど、G7 でしょ。人生ブンブンなんですよ。G7 と人生ブンブンが韻を踏んでるわけですよ。これダジャレじゃないですよ。ミュージシャンシップにのっとって韻を踏んでるわけですね。もうやっぱラッパーですから。そうですね。はい。そんなことも楽しんでいただいて、はい、あとこうね、すごくこれコードを少し覚えたら、コードは一つ大合唱。高度な技はありません。三段活用、コードの三段活用でも楽しんでいただければというふうに思います。はい、はい、このウクレレの歌のレッスン動画、ここに貼っておきますね。まあ、これ説明するまでもないんですけど、まあ、一応ちょっとやってみてください。コードと歌詞で出てたと思うんで、僕らと一緒に、まあ、セッションしてみてくださいねと。で、この曲きっかけでウクレレ始めてもらったりなんかするともう楽しいことになりますからね。あ、もしこれから周りの人で始めたいという方がいたら、この曲を教えてあげてください。楽しくできますよ。ファミリーでワイワイワイとか言ってこれ歌えるのも楽しいわけでございますから。はい、そんなわけで、はい、今日も楽しく夫婦でセッションお届けしました。ちょっと大雨でね、もう日本全国大変なことになって、まあ、まさか僕たちもね、そんな風なことになってびっくりしましたけど、まあでもね、音楽で楽しく乗り切ろうっていうか、まあ、それでこれからまた酷暑がきっとやってきますからね。まあやっぱ暑い夏にはウクレレが似合うよねと、夏休みとか、まあこういう時期をね、有効活用して楽しくいこう。はい、はい、それでは皆さん、夏休み中の方も含めて、楽しい2021年夏を過ごしていこう。それではね、バイバーイ。さよなら。